先生のご自宅に伺ってるんですが、ここが先生の書斎なんだそうですね。書斎っていういつもここで仕事なさるんですか。そういうことになっちゃうんですね。いや本当はちゃんと向こうにあるんですけどね、いつの間にかここに出てきちゃうんですよ。ご覧の通りというか台所っていうか、まあ、リビングキッチンって言うんですか、でこれ全部あの先生の、これは研究を勉強のあれなんですか。これはいやもう両方ですね。大学の講義の準備もするし、今あの平面機械の本書いてるんですけどね。これはその書いてらっしゃる原稿ですね、こちらにはでもいろいろ辞典なんか置いてある。それは平面機械だし、そっちは全然関係がない本ですね。そこに積んだのはだってここでいつも食事なさるんじゃないですか。ちょっとこっち寄せたよ。そのあたりですか。で、あの大変あの朝が遅いんだそうですけども。そうなんですよ。夕べも何時頃まで。夕べというか今朝というか、昨日は先生の3時過ぎに寝ましたね。そうですか。早い方ですね、3時の。あの遅いというか、どうなんですか。4時か5時ってことだったから。朝の、今ちょうどお昼過ぎなんですけれども、今日はお目覚めは何時頃だったんですか。そうすると今日は11時に起きつきましたそう、夜中じゃ、そうすると朝例えば5時頃までここで仕事なさるってことなんですか。なんでまたこういうところで台所でなさるの。そうですね、よく食いしん坊なんですよ。その食べ物のあ、そうあ、冷蔵庫なんかに、あれがあそこまで積んだるでしょ、お菓子屋なんか。ああ、向こうの袋ですかああいうものがないとダメなんですか。そうです。いや、本当は良くないって言うんですけどね、寝る前に食べると太っちゃって心臓に悪いって言うんだけど、ああ、やめらんないですねああ、食べ物がそばにないとダメなんですか。結局そういうことなんですね。どうも恐れ入りやです。いつもこういう具合なんですか。そうなんでございますよ。どうぞ。今あのお子様たちはもうお成人だそうですから、はい、ここはお二人だけで住んでらっしゃって、はい、そうするとさっきの先生のお話とそこがお食事の場所になるんです。ここが二人これはこの状態はいつもなんですか。じゃあはい、もう朝私が起きてまいりますと、ここら辺がねみんな散らかっちゃって。これは片付くことはないんですか。あの、お掃除の人が来る時だけはね、掃除しやすいように重ねておきますけど、いじったらダメだ、いじったらダメだっていうから。やっぱりちゃんとこの通りに覚えてるんだからなくなっちゃう。そうなんです。なんとなく覚えてるんですね、どういう何があるかやっぱりたあの食べ物がそばにないとダメだとおっしゃいましたけど、やはりそうなんですか。そうですね、人のいるふうに出てきちゃうみたいで。何かあのちゃんと書斎も他にあるんだそうですね。あの大きな机ね、あの寝室に持っておりますけども、そこではなさらないんですか。行くよとか言ってお客様の時だけちょっとここ綺麗な時がたまにございますけどね、その後もうどんどん1日か2日でまた出てこちらへ進出してらっしゃるんですか。そう、先生がここで何かなさってる時は奥様はそばにいらっしゃるんですか。耐えておりますね。ああ、そうです。でも朝4時、5時っていうのはお付き合いにならないんですね。大体3時にも失礼することにしてどうそれはあの食べ物が なければっていうのは昔からなんですか。昔からって学生の頃はそんなことなかったですけどね。ありがとうございます。それに戦争中は全然食べ物そのものがなかったし、それで夜はそうすると朝例えば3時、5時までっていうと、こうずっと続けてこう一心になさるんですか。時々お休みになるとか。
やっぱ時々休みますね。休んでレコード聴いたり、うん、え、レコード聴いたり。あ、そうですか。そういうのが入るんですか。あ、なんかあちらに、あのステロの装置ありますけど、あ、夜中にですか。レコード聴いたり、他には何か。レコード聴いたら他の本読んだり、こういった本ですか。全然数学と関係ない本がありますね。その上に上に2冊も関係ないんですけどね。あ、これですか。これはどういう本ですか。これは地球の運命って言うんだけど、核戦争があったら地球全滅だった話が書いてある。あ、そうですか。こちらは何ですか。 こっちはなんかあのね、経済の本なんですよね。例えばなぜイギリスがダメになって、中国と日本で栄えたかっていうのを説明してみせるっていうんですよ。ああ、下は何ですか。それからその赤いのはなんだ、あれですね、大脳性生理学の本です。大脳生理学、これはまたどういう、お疲れ休めにお読みなんですか。いや、これ非常にも興味持ってるんですけどね。で、先生はそもそもその数学に進まれたというのはどういうところからだったんですか。なんとなくなっちゃったっていうかしょうがないんですけどね。だいたい中学校の3年頃から、数学好きだったんですけどね。そうすると他にできないんですよね。数学以外に全部ダメなんだ。英語は分かんないし、国語も分かんないし、漢文も分かんないし。数学が好きだったっていうのはどういうふうなことなんですか。やっぱ面白かったということですか。面白かったんですね。あの頃2、3、4年の一冊の教科書だったんですね。中学の。代数一冊、機械一冊。でも問題なくこうついてますね、一周問題。それ読んで端からやってたらたちまち回っちゃったんですよ。何年の頃ですか。3年の頃じゃない。あ、つまり4年生までの分をですね。だから何か本ないかって言ったら、神田の三省堂行ったら大数学ってこんな強い本があったから、それ買ってきて読んでたんですけどね。かなり難しかったけど、とにかく一生懸命読んだんですよね。あ、それでそのもう数学の道進もうってことは、いや、最初全然考えなかったですね。そういう職業があること知らなかったんです。だって数学者っていう。あ、そうですか。中学生でしょ。そして、地方から東大の数学科を入りになって、それで数学科をご卒業になって、もう一度あの物理に入ったしたんですね。これはどういうことだったんですか。いや、あの頃非常にあの数学、物理に使えそうだったんですね。いろんなあの、あ、数学科ですか。いや、ワイルって有名な数学者が訓論と量子力学の本書いたりね。大いに数学が使えるんじゃないかと思って、ちょっと物理をやってみようと思ったんですけどね。そしたらだんだんこう数学と物理と離れちゃって、結局数学専門になっちゃったんですけどね。そしてあの昭和20太平洋戦争の、直後といいますか、終わって間もない24年に
アメリカに招聘されて、プリンストンの高級研究所にいらっしゃった。それから18年間アメリカでの生活がありまして、それでその間に1954年ですか、数学のノーベル賞といわれるフィールズ賞を受賞されている。アメリカにいらっしゃったということは、まあ、当時の日本の状況から考えて今振り返られるとどういうふうにお感じになりますか？やっぱり良かったと思いますね。日本にいたら到底あんまり仕事に できなかったんじゃないかと思うんですけどね。ああ、それはどういう点でですか？ちょうどあの頃はそのプリンストンって思ったの複素対話体っていうんですか、あれが発展し始めてたんですね。ああ、先生のその研究なさって、それでちょうどそっちの方なんです、専門家が大勢集まってて、だからあそこの研究所は全然義務がないんですよ。プリンストンですか？あれ面白いところでね、研究所に行く義務もないんですよ。プリンストンに住んでればいいってそれだけなんですね。それは先生の、お気持ちとかいろんな生活の上ではどういうふうに？まあ毎日行ってましたけどね、まあ綺麗な、まあ、あの頃の日本と全然比べにならない綺麗な研究室があって、非常に設備はいいし、いいですね。あの頃良かったですね。毎日3時半になるとお茶が出るんですね。あの広い部屋があって、そこにみんな集まっているいろんな数学の話をしたり、お茶飲んだりして。今お考えになって、そのプリンストン、それからのハーバードにも1年ほどいらっしゃった、そういう研究環境で、なんか変な聞き方ですけど、やはり、世界のこう、一流のですね、最前線の学者たちが集まるんでしょうね。やはりそれは壮観なもんなんていうか。そうですね、やっぱり。ことにあの頃のプリンストンっていうのは、ドイツから追い出されたユダヤ人の優秀な数学者が集まってましたからね。ちょっとああいうことはもう起こらないんじゃないですか。ではそのフィール賞を受賞された小平先生にこういうのを伺うのもおかしいんですけども、先生の目から見てこれはかなわないというような、一つはすごいなと思う人ってのはいるんですか？いますよ。そうですか。そう。いや、まずさっきのヘルマン・ワイルって人ですね。例えば数学だけじゃなくて理論物理から哲学まで非常に範囲が広いんですね。アインシュタインの相対論が出ればたちまち相対論について何か新しい研究を発表するって調子で、量子論が出ればその分論と量子力学っていう、ね、本書きましてね。単なるその数学の分野だけではないということなんですね。そうなんですね。本当にこう本当の学者って感じですね。それからもう一人ジーゲルって教授がいたんですけどね、プリンストンに。これはまたすごいんですよね。
勉強の仕方だけとは違うんですよ。どういうふうですか。なんか朝9時頃から数学の研究を始めて、うん、なんか飲まず食わずで夜中の12時までやるって言うんだけど。これもかなと思いましたよ。先生はそんな朝ないですか。僕はとても飲まず食わずダメですか。全然ダメです。しっかり食べ、しっかり寝ないとダメなんですか。夏まで食べないとダメなんだ。それで17年間、まあ、結局延べでは18年間お帰りにならなかった、17年目に初めて何か学会で書いてらっしゃったっていうのは、まあ、頭脳先生は頭脳流出第1号と言われたんですが、17年間全く日本に帰ってらっしゃらなかったっていうのはどういうことだったんですか。要するに面倒くさいから。そうですか。住み心地の良さということだった。いや、もうそうなんですよね。いや、アメリカだってほぼ大抵の人は旅行してましたけどね。もう僕はどこも行ったことないんですよ。ナイアガラも見なかったし、寄せ見ても見なかったし、要するに怠け者だから、もう。あまり出歩かれることはお好きじゃない。実はこういう学校でなくて、その何か一つ の専門のでもって何か考えてらっしゃる紙はないかなと思ったら、今ここには全然ないんですね。ここにはないです。あ、そうですか。いや、その夜中3時、ま、朝3時か5時まで起きてらっしゃる間に、そのご専門でしたらどういったものが紙の上に書かれるのかなと思ったら興味あったんですけど、ここにはないんですか。どっか別のところにあるんですか。向こうの向こうに行きありますけどね。あ、そうですか。どんなことが書いたんですか。なんかこう数式が書いたんですか。持ってきてみましょうか。よろしいですか。ちょっと見せていただきます。この式が書いてあったり、中に絵が書いてあったり、ちょっと絵が書いてあったり。ああ、こういうのが今ご専門の。これはその夜こういうのを、これは何ですか。その一つの問題を解いてる過程なんですか。それともその説明の過程なんですか。何とかして解こうと思ってるところですね。これは勉強したものですね。勉強、先生の場合の勉強ってどういうことなんですか。やつまり違うんですよ。別の専門の数学をちょっと勉強してみようと思って。ああ、これからの数学基礎論って言うんですよ。で、こんなのはこっちの専門の人だったら大学の1年ぐらいでやることですよね。だからこうやって綺麗にノートとりゃ、まあ一応分かったはずなんだけど、なんか終わりまで行ったからになると全体にガスにかかってみたいになって分かんない。不思議なもんなんですよ、数学って。そうです。Thank you.
先生、あの小さい頃はあの電気機関車を随分、そのうち市中電気機関車を壊してらっしゃった。機械のおもちゃが好きだったんですよ。あ、機械が好き、それからあのピアノを小さい頃からいつも弾いてらっしゃった。いや、そんな小さい頃ピアノ始めたのは中学3年からです。あ、そうですか、あ、でも一時相当夢中になられたんだね。それほど夢中にはならなかったつもりなんですけどね。なんかあの近所の人がもしかしたら音楽学校行くんではないかと思ったぐらいだったっていう。なんかそういう話があるんだけど、そんなに弾いたつもりないんですよね。相当じゃあの先生について習われたのなかったんですか。いや、それがダメなんですよ。時期嫌になってやめちゃうんですよ。一人の先生に一番長くて、どのくらいで1年ぐらいですかね。一人の先生にっていうことは何人かの先生に疲れたと。ええ、そうなんです。どうしてですか、それ。いや、初め習った先生はあの、ピアノ専門じゃなくてバイオリン専門だったんですよ。それでその先生がやっぱあのピアノだからピアノ先生についた方がいいでしょうって言うんで、ピアノ先生紹介してもらいましてね。ちょっと怖いんですよね、音楽の先生っていうのは。怖いんですよ。ああ、怖い。長くてやるとすぐ叱られちゃうから。それでしばらくやってるし嫌になっちゃって、やめちゃうと。そしたら音楽会に行って、窓の先生に会うと、じゃあ今度は別の先生紹介しておりましょう。結局何人ぐらい。そうでも結局あの一番初めはそのバイオリンの先生の弟でピアノやってたあの、あれ専門家じゃないんだけど大学生だった人に習ってたんですよね。それでその人が大学卒業して就職してどこへ九州の方に行ったのかな、その次に習ったのはあのなんとか有名な人の奥さんですがね、川上哲太郎、奥さんがピアニストだったんですね。それでしばらく習って次嫌になってやめちゃった。最後に習ったのはあの今の井口明子さんですね。その頃まだ結婚する前の沢崎明子って言ってたんだけど、あの井口も元成さんの奥さんです。あ、そうですか。いや、今だったらとてもそんな月謝払えないけどさ、昔はピアノ鳴らしてなんてめったにいなかったでしょ。これ全然安かったんですよ。いくらだったか忘れちゃったけど。と最後はどのくらいの曲まで、行ったんですか。それがね、そう不思議なところなんですよね、日本っていうのは。随分難しい曲やらされましたよ。一番最後に習ったのはショパンのバラード。無謀だったらよっぽど専門家でなきゃ習えないような難しいものをやらされてた。で、随分あのアメリカの生活の中でもあの学者仲間と音楽家楽しまれたと伺ってます。近所にいろんな楽器やる人いましてね、でも集まって何か弾いてみようって。そのプリンストン、プリンストンの研究所に宿舎にいただきですね。僕のお隣にいたのがホルンやる人で、ね、ホルンとかバスーンとか、それからフルートも、なんかこう変な
組み合わせで、何でもいいから弾いてみようって。それみんな学者ですか？学者です。みんなそういうのは割合気軽に集まって演奏するんですか？僕の楽器が揃わないから、おかしなことやってましたよ。例えばバッハの2つのピアノじゃない、2つのバイオリンのためのコンチェルトなんですね。それだってバイオリン1人しかいないから、ダミーバイオリンをホルンでやるって言うんですよ。あ、その部分をホルン、だからホルンで吹くの随分難しいと思ったけど、やりましたね、ちゃんと。そうですか。まあでもそういうのが一番面白いみたいですね。その あんまりうまくないのが振り集まっているわーわー言ってやるって。じゃあ向こうではもうかなりお楽しみではずっと続いて弾いてらっしゃる。最近はいかがですか？ほとんどやらないですね。今いかがですか？ちょっと待って。さっきやろう。さっきのですか？さっきのアルベニスのちょっとそのあの動きますよ、それマイク口ずらしますから、最初の出だしのところだけでも弾いていただいて、あれ楽譜用意してあるようですか？いかがですか？ちょっと、遊びますか？どうぞ。ちょっと娘に怒られちゃう。いや、いいですよ。あれだったら後で切りますから。お嬢様が絶対に行けないとおっしゃったんだそうですけども、それは、なんか前この椅子が2つあったのはお嬢様と連絡なさったことがあったんですよね。そのお嬢様がもう結婚なさって今甲府にいらっしゃるんだそうですが、そちらからお父さん行けないっていう電話があったんだそうですが、まあそこはThank you.
ございました。まだこれずっと続くんですね。ありがとうございました。じゃあ間違えたらダメですよ。いやいやいや、よろしいですよ。ありがとうございました。急にお願いしました。どうすいません。ちょっと間違えちゃったからな。いやいやですか。よろしいじゃないですか。数学と音楽との関わりみたいなものってのは特に結びつけるものはあるんですか。どうなんでしょうね。いや、音楽好きな人多いですけどね。数学者で。あの子ちょっとバイオリン弾いたりピアノ弾いたりする人、多いけども、どうなんでしょうね。大抵そんなに上手くない。でも例えばあのこういう音楽の基礎的なもんですね、音楽の場合も一種のあれは数学的なものがあるんです。リズムとかその音楽の理論というのはやっぱそういかないみたいですね。そうですか。違う。何ですか。全然違う感覚なんじゃないですか。まあ、音楽をバラバラにその分析してみて数学的になんか感覚で見直そうなんていうことは別にないんですね。それは趣味でやってる人はそんなこと考えないでしょう。ああ、そうですか。先生もそうですか。僕全然考えないですね。そういう目でご覧になると、現代の音楽っていうのはなんかいろいろお気になってお感じになることありますか。あれ僕は全然わかんないんですけど。現代音楽っていうのは何しろこう奇妙な音がするし、これなんか音のしない時間がえらい長かったり、向こうの大学にはあの音楽部っていうのがあるんですよ、プリンストンでも。でそこで音楽理論とか作曲を教えてるらしいんですけどね。でそこの学生が作った曲の演奏会っていうのがあるっていうから聞きに行ったんですけどね、分かんなかったですね。どんな曲だったんですか。なんかこうピーってのこうバイオリンとかフルートとかしばらく休んで、今度何か他の楽器がまたピーとか休みが長いんですよね。この音楽なんですって言ったら、これ禅の影響だって言うんだけど。あ、日本の禅ですね。無音の音を聞くべき音楽だって言うんですよ。だからそれも分かんないですね。やはり先生はあの、古典と言われているもの。そうなんですね。まあ、せいぜい比べるかどりしぐらいまでですね。それ以降はどうもあんまりわかんない。支援ブレイクになるともわかんないですね。いや、いつか一度怒られたことあるんですよ。あれはもうね、通産省のシンポジウムでね、科学技術と文明の進歩とか言って話せって言うんですよね。だから僕はそんな難しい話わかんないから、湯川先生が友永先生に頼んだらって言ったら、お二人とも忙しくてダメだからどうしてもやれって、なんかいい喋ってきたんだけど、その中でもどんどんか進歩しないって話をしてきたんですね。そしたらたまたまその調子の中にあの作曲家がいたんですね。それが話が進んでから やってきて、いや進歩しないというのけしからんって、えらい叱られたことあるんですか。そうですか。でも音楽こう演奏の方もなんか変わってきた感じがしますよね。そうですか。ここなんか近頃はこう船通りきちんと弾くっていうのは、この方の風潮らしいんですね。船通り、前はそうじゃなかったってことですか。もう少し自由にこう何つったらいいのかな、
要するに音楽っていうのはこうこの音を楽しむって書くわけでしょ。近川の演奏はなんかその楽しむっていうのが学問の学になったような感じがするんだけど、ね、名人って感じの人が減っちゃったですね。まあそうですか。どうもお話をいつも数学にこじつけるんですけど、数学でもやはりそういう何か数学者でもその昔の名人、数学の名人とおかしいんですけども、スケールの大きさから言ったらそれはやっぱ昔の人にかなわないですね。あ、そうです、一番すごいのはガウスでしょうね。ガウス、それからヒルベルト、さっきのヘルマン・ワイエルとか。現代にその名人はいませんか。現代で最もオリジナルな数学者って言ったら誰でしょうね。おそらくあれじゃないかと思うんだけど、トームって人いるでしょ、カタストロフィーで有名になった。水の中にインクのひとしずくをポタッと落として、それがこう崩れていくのを数学的に解明したという人ですか。ああ、そうですか。そういうものは今までの自然科学では説明できなかったっていうんですよ。今までみんなこういう、これ要するにこう微分方程式を解いて時間が経ったらどうなるか見るわけですね、結局。そして初めに丸かったものはいくら時間が経ってもやっぱり丸いっていうんですね、今の普通の自然科学でやると。それ今の陰気の場合だと初めまん丸だと言って一滴がパッと分かれてこういくつかの渦になりますね。それ種類の現象はその今までの自然科学では説明できなかったって言って それを説明してみせるってわけなんです、そのカタストロフィーで。まあそうすると、まあ、どこの分野でもそうでしょうけども、その名人は少なくなってもいないわけじゃないという。そうですね、スケールの方は無理だと思うんですね。数学の分野がえらい増えちゃったから、それを全部マスターするってことは今は不可能でしょう。細分化してきたから、そのあらゆる分野やろうなんて勉強してると勉強終わんないうちにおじいさんたちだし、外盤っていうのは大抵曲がってんですよね、あれは。最近 の、 あの学生たちをご覧になっててですね、先生一番お感じになることはどんなことですか。なんかね、こうあの自分でものを考える力がないですね。この学力が低下したっていうんだけど、その、学力っていうのはその自分でものを考える力、からこっち知恵がないって感じですね。知恵がないですね。だからこう試験の時もこうあのこうちょっと変わった問題出すとできないですね。かなりハマった問題はできるけど、でも数学だとあの、
計算がもの問題はあれにもできますけどね。ああ、うん、原理的なことを聞くとあまりできないんですね。知恵というのは、まあ、子供で言うと例えば3歳ぐらいの子供ですね、こう高い棚の上にお菓子が乗っかってる、うん、人に直接行って手が届かなかったらこう椅子を押してってその上に乗っかってちょっと取る、そういうの人間だと できるわけですね。鶏ぐらいになると全然そういう能力なくて、ただ下行ってウロウロして、してるだけだ、要するに回り道をするの能力ですね。直接行ったんじゃできなかったら、だけど別なとこを回ってってこう目的を達する、なんかそういう能力が減ってきたような感じがするんですけどね。ああそうですか、別の道があるんではないかというそのもう一つの道を考える手立てを知らないのか、それをしないのか、探そうとしないんでしょうね。これ試験の時もがっかりしちゃうんですよね。こんな優しい問題だけと出したら全部100点じゃないかと思って心配して出すと、全然大変、平均25点だ。例えば何通りかあってその中から選ぶとかそういうことならいいんですか。自分でその何通りかを作り出してみて、作り出してみてそれから自分で選ぶというのができない。何通りか与えられてればそれから選び出すってことはいいんですか。まあそういう試験を大学じゃやらないですね。ですけどね。いやずっとしない。高校出るまでそういうのばっかりやってるからじゃないかと思うんですけどね。この試験全部まあ丸抜式でしょ、この頃の試験っていうのは。あということはそういう知恵がないという原因は、最大の原因はどうもそこが一つあるような気がするんですけどね。丸抜式っていうの回答がいくつか、もう半分以上分かってるわけですね、いくつか答えがあって、そんなことで一つを選ぶっていう練習ばっかりやってるから、こっちに何にもないとどうしていいか分からなくなっちゃうんじゃないかと思うんだけど、共通一次があのマークシート欲しいんですか。あれはまさに選択、あれが良くないと思うんですけどね。良くないですか。なんかあれ以来ますます学生のものを考えなくなったっていう評判ですね。まあ、前から言われてるその受験の弊害ってこと言われていますけれども、どうなんですか、まあ、大学来るまでの間には小学校、中学校、高校とありますが、先生のその小さい頃のことを考えてみると、そういうその選択とかいうふうな環境の中で育ってきましたか、それとももっと自分で考える。いや、それもアルバスっていうのやらされた記憶全然ないんですけどね。割によく覚えてるのはあの高校入試ですけどね、旧制の高校の、あれがまあ今の大学入試に当たるわけだけど、例えば英語でもあのこう長い文章があって全部訳せっていうわけですね、今のはなんかこんなふうにこう隙をちょっちょっと開けてて、ここに単語を入れろとか、そういうのが多いですね。それと全然違うんじゃないんですかね、その全部の文章を読んで理解する能力っていうのと、ちょこちょこってこう、虫食
杭の穴を埋めるっていうのと。ああ、虫けらですか。それじゃなかなか知恵は育ちませんかね。と思うんですけどね。それからもう一つ、小学校の時から教えることが多すぎると思うんですよ。今は小学校1年から社会と理科って2時間にしたんですね。僕が小学校の時は自分じゃ覚えてないけど、そこに記録がありますけどね。これ見ると、結局1年から3、あ、これじゃないんだ、ここですね。大正8年の小学校令施行規則ですね、はい、これ見ると1年から3年までは算数と国語だけやってたんですね。あとは修身と、ここのところの算術、これ上が学年ですね、ええ、これは1週間のなんか授業、1週間の授業時間数ですか。です3年までが3、国語が1年の時が10時間で、2年3年4年が12時間、5年6年が9時間、それで3年まではその他に算数が5時間、5時間、6時間ですか、算術って言ったけど、そうですね、算術、あとは何にもなくて、あとは小学と体操と修士、そうですね、日本歴史、地理というのが今の社会科に当たるんでしょうが、社会科に当たるのは5年からですね、2時間ですね、あとは小科体操はありますね、それが今は55年度以降のこれでいいんですね、今はおっしゃったように、国語が8時間で減らされちゃってるわけでしょ、はい、1年から4年まで8時間、それで社会が2時間、これが入ってきたんですね、理科が2時間、1年生の場合、それから図画工作とかが2時間、こういうのはどうもその無駄なような気がするんですけどね。あ、そうですか。いりませんか。だから小学校でやるのは、その子供の時にどうしてもやる必要があることだけやったらいいと思うんですけどね。で、社会とか理科とかいうのは、ある程度国語でできなきゃ、非常に教えるのの能率悪いと思うんですよ。あ、今のこの社会の2年の教科書は、例えばこんな調子なんですね。夕食で食べてるものの魚を買うとこは魚屋さんで、お米を買うのはお米屋さんでっていうのを教えるわけですね。そういうのは何のために教えるのか、どうしても僕によく分かんない。何も学校で教えなくても自然に分かると思うんだから、でも何か教えるのにこう一番能率よく教えられる年齢っていうのがあるはずだと思うんですよ。その年齢に達しないうちから無理して教えると非常に時間ばっかりかかって能率悪いと思うんですからね。そうすると今度社会とか理科とかいうのが まさに、ね、そういうもんじゃないかと思うんですけどね。やはり国語などをしっかりこの時間で、ずいぶん時間が違う、時間数が違いますけども、教えた方がいいということですか。8時間と12時間だいぶ違いますね。数学のご専門でもそういうことは言えますか、国語っていうこと。一番大事だと思うんですけどね、これ今なかなか上の方行っても国語ができない人が、少なくないみたいですね、
この間あの、工業高校っていうんですか、はい、工業高校の知ってる先生に会ったんですけどね、そしたらまあ国語がしっかりしてないから数学の教科書の国語が読めないって言うんですよ。まず問題は国語だって言ってましたからね。あ、教科書を読めなくてはどうしようもないってこと。中学へ進んでからでもやはりあの先生の頃と今と例えば数学なんかでも変わってきてしまってる。数学全然変わりましたね。一番大きな変化は平面幾何がなくなっちゃったんですね。それが非常にあのまずいんじゃないかと思うんですけどね。まあ、先生あの平面幾何の今度あの本をあの書くということで依頼されてること書いてらっしゃるんですけど、平面幾何あれいつ頃なくなったんですか。あれ戦後でしょう、おそらく。私たちの中学の時ありましたからね、20年代ですけども、先生がなんかアメリカ行ってらっしゃられたぐらいですか。だから僕アメリカに行ってる間に消えちゃったんですね。で先生がその平面幾何が必要だというふうにお考えになるのはどういう理由かなんですか。まずはあれあの昔からの伝統ですね、あのゆっくりの幾何をと思って、その勉強すると、それで幾何だけじゃなくて、そこでもってその論理を習ったわけですね。論理を教えるのに一番いい材料だったと思うんですけどね。平面幾何。平面幾何。と平面幾何の場合にはその、知恵をそのなんていうか練るとかそういう訓練にはなりますか。多いなったと思うんですけどね。なんか証明しやってる問題があると、自分で考えてこう、どっかにまあ補助線を引かなきゃいけないんですよ。全然丸バツじゃないわけですね。選択ということじゃないわけですね。なんか一つ例を出していただけますか。これも随分平面幾何として簡単な方ですけどね、シムソンの定理ちょっとこちらに出します。ちょっとこう円があって、ここに2に3点取って三角形を作って、練習場の2の点から垂線を下ろすと、はい、そこにですね、そして3つ点ができますね、これが 一直線上にあることが証明されたわけです。これは任意の点でいいんですね、それぞれにどっかまたこれ任意の点でいいんですね、それ、それから垂線を下ろして、それぞれこれは辺の延長線ですね、これは、これはその、これが一直線上にあるのを証明ですよ、こういうのを見るとあの私たちの中学生の話しますね、こういうの先生が出してみんなで分かんないと、先生がスーッと何かの補助線を引いて、これは補助線引かなくても、この場合は得意げに先生が引いて、これはこう引けば分かるんだよなんて、補助線じゃなくて補助の円を2つ書くわけですね。まあこれはこれはまた別の問題ですね。あ、これ同じ問題です。これは同じ問題で、特売、これの証明ですね。証明の場合、そしてこことここにこういう円を描いてみればそれでわかるってやつなんですけどね。あ、これが補助線ですね。円を描いてみれば証明できる。まあ今時間がないでどうやって証明するかは、なるほど。だからこういうことを自分で本当に考え出さなきゃいけないわけでしょう。これもね、あの高校ぐらいでも分数の計算できない高校生もいるって聞きましたけども。あ、そうらしいですね。あれはやっぱ僕はあの練習不足ってことじゃないかと思うんですけどね。練習不足、
やっぱ時間も減ってるでしょ、この。ははは。で、一番不思議なのは、これが昭和55年度ですね。その前の46年度には4年5年6年ですね、算数が6時間ずつあったんですよ、そしたらそのイタリアの教育とかっていうのが出てきて、それでこの5時間ずつに減らされちゃったんですね。イタリアっていうのは もっと時間を増やしてゆっくり繰り返し練習させるっていうのがイタリアの教育だと思うんだけど、なんか時間減らされちゃったから急いで教えなきゃいけないわけでしょ、そのますますイタリアなくなっちゃった感じ、どうしたらいいかってことになれば、やはりやっぱ小学校なら国語と算数でしょうね。昔からだって読み書きそろばんっていうくらいだから、それを十分やって、まあ、時間が余ったら何か他のことも中学校だとあとも英語が入ってきますね、外国の。あと国語算数外国語ぐらいしっかりやって、あと時間が余ったらちょっと他のことやる。ああ、そうですか。そして繰り返しと。今のままではいけないんではないかっていう多くの人は考えてるんでしょう。考えてるんでしょうけども、変えられないんですね。いやだからお母さん方も知ってはいるわけでしょう。その子も小学校の時から塾にやるなんてバカらしいっていうのは、知ってるけども自分の子だけやらないと損するからやっぱりやるってことになっちゃう、難しいですね。先生のような立場の方がいろんな機会にそれをおっしゃっていったら壁は崩れるんじゃないかと思います。いや、ダメでしょう。あんまり余計なこと言ってもまた怒られちゃうし、そうですか。配置けしからんってことになるかもしれない。それじゃあやや絶望的なまま終わることしますか。